家で家風家系ラーメン家鍋が食べたーい。イエーイ。最後もイエーイやし。ミッドナイト TV。どうしたんですか。ってことでね、はい、家系というのをね結構自粛期間中に、うん、すすれさんもやられてまして、見てたらこっちも食いたくなっちゃって。おー、本当にね。でまあせっかく集まったので家系お取り寄せラーメンが大量にあるので、それをもう鍋にしちゃおうっていう魂胆ですよ。うわ、鍋、家系の、家系の鍋です。だから、すげー、家系ラーメンの鍋です。すげえな。うまそう。うまそうだよな。ね、いいでしょ。豚骨スープだからね、やっぱ。うん。え？でも早速ね、もう鍋用の野菜と、今回はこちらのアスカ家系ラーメン、トリコ屋さんのねお取り寄せラーメンをちょっと使わせていただきますということで、ありがとうございます。ありがとうございます。早速調理をしていきます。はい。やるぞやるぞ。うい。ということで野菜切りまして、はい、とりあえず鍋に野菜をめっちゃ入れて、パンパンなんだけど、鍋がどうなる。めちゃくちゃ多い。すごい緑だけど、ここにスープ入れて、うん、煮込んでいく感じ。なるほど。やばいだろマジで。まあ麺もね軽く今茹でてる感じで、ちょっと湯がいてる。どうせ後で煮込むんでね、はい、そうですね。湯切って湯切って。はい。重たいんじゃ。結構結構重いわ。重量やばい。さあでスープを。はい。どうしよう、先に醤油だれ入れた方がいいか、もしかしてって言いながらすぐにちょっと。醤油だれ入れちゃう。オッケー。はい。まあ、醤油だれとその豚骨がね別添えになってたので。そうですね。あ、いいですね。でもなんか。いや、なんか良さそうだけどな。美味しくなりそうだよ。なんかほんま仕込みしてるみたいな。確かに。そういうなんか野菜を作ろうとしてるみたいな。確かに。漬け野菜みたいな。さらにスープをすれて入れていくと。まあ一応3玉なんで3袋入れてみますけど、もしかしたらもう1個入れた方がいいか。ちょっと足りないかも。でも可能性あるよね。白い。白いですよ。豚骨ですからね。あ、そうか、豚骨と醤油だれを合わせてる。そうそうそう。で、チー油を最後にね、あるんですけど。家系といえばの。はい、これでスープ3つ分入りました。はい。じゃあ、あとどうなんだろうね。使ってる使ってない。うん、全然使ってないわ。まあいいんじゃない。でも野菜からも水出るからね、やっぱ。うん。まあ一回煮込んでみよう、これ。一回煮込んでみましょう。味なの。鍋待ってる間やっぱ暇だと思うんで、はい、ちょっとサーモン食べようよ。あざっす。アドリブで食べたの。なんか買ってきたの。すすれはなんか買ってきてたんで。うつだから。うつですね。うつのことかしらけど、いきます。いただきましょう。うん。ああ、なんもコメントない。ダメやねこれ。ほんまに暇やから食っただけやね。ちょっとつまみで。ちょっと見てくるわ。行ってきて。サーモン食ってたらいい感じやで。えおお。蓋の持つとこ取れた。いい感じすぎて。今日もうこれ閉めらんないから気をつけて。やば。いやでもいい感じやね。いい感じやね。やばいやばい。あ、いい感じや。うわ、いい匂いや。すげえ。めっちゃいい匂いだよね。もういい感じ。いい。連想もなんかいい感じになってる。麺入れていいよね、もうこれ。じゃ豚肉と一緒に。豚肉と一緒に麺入れちゃう。ちょっと混ぜたら。ちょっと混ぜたら。確かに。ねえかな、これ入れるか。今ねちょっと予備で一応やっぱスープを洗ったんですけど。ワンスープいっとく。ワンスープ入れてもいい気はするけどね。ワンスープ入れますか。はい。わ、ええ匂いやな。普通にでも鍋の匂いやな。家系っていうか鍋。なんか野菜ってすごいのかな。野菜すごいな。鍋って野菜やったんや。そういうことだ。わ、美味しそう。でここにさっきちょっとね茹でた麺を投入していくと。おお、3玉分。3玉一気に入ったわ。こんなすごい。もうこれぞ鍋ラーメンって感じだよね。いいですね。うまそう。うまそう。でもうまそうだ。めっちゃうまそう。うまそうだぞこれ。連想と豚と白菜あることでもうね、やばい、めっちゃうまそう。これやばいわ。できたんじゃん。できたんじゃんね。さあ最後に、はい、チー油もちょっと入れて。どうだ、これでさらに鶏の風味もプラスされて。おお、言うそう。ちょっとずるいぞ。おい、自分だけ近いな。おい、あー、うまい。やめろ。うまい。あったかい。あったけー。ごめん。さあ、というわけで、しゃあ完成。もう、じゃあ好きなように取り分ける感じでいいですか。まあ、そうだね。みんなやりましょう。はい。どんぶりなんやラーメンの。そうやね。これ3つ用意してから。ちっちゃいやつ。ちっちゃいやつじゃない。鍋とは言いつつですから。ラーメンですから。ラーメンですから。あ、うわ、おー、あ、短めの。そう、短めの系のね。ひぃいいぜおい。いいぜおい。うわうわ。野菜とかキノコとかも入ってるからね。そう、キノコも入ってるからね。豚バラも入ってる。珍しいです。家系にそれが入ることはないからね。見たことないからな。うまいな、どんどん。やっぱうまいな。あれ、量がね。ガッサと。おーおー、うまそう、うまそう、うまそう。うわ、見た今の。はい。では早速よ、お願いしますよ、いつもの。じゃあ行きましょう。いただきます。いただきます。なんもないね。なんでやらせた。すがいがら。スープから、ね、
鍋や。鍋だね。うわ、うまいな。なあ、うま。すげえ。白菜とかバラからのなんかアプローチがすごい。あ、うまいよ。めっちゃうまい。うまい。うん。いいですね。うん。あ、うまい。いいですね。いいなこれ。やった。新しいなマジで。うん。本当に家系ラーメン。家系ラーメンこれ。家系ラーメンかこれ。ちょっとやっぱ変わるね。うん。鍋に寄ってるみたいな。うん、やっぱ鍋の締めよりはめっちゃラーメンに寄ってる感じが、うん、それがまたいいね。うん、おいおいおい、うん、食うの早っ。なんか実家感あるな。あ、確かにそういう感じする、ね。うん、鍋ってやっぱみんなのふるさとなんですね。うん、鍋とそばはやっぱあふるさとに癒着してるからね。どこにでもあるからな、そば。なんとかそばで締めつけでも OK だから。青森そばある。まああるでしょ、探せば。あるよ、きっと。弘前そばもある。細分化した感じあるじゃん。大阪そばはないでしょ、さすがにない。ほんまやないな。あ、でもなんとかそばあるんちゃう。あ、その地名でね。ちょっと外れてればありそうだね。平方そばとかならありそう。あ、ありそう、平方そば。ありそうとか。玉でそばは。玉でなんもない。10円の玉でそばはない。安いな。原価1円や。煮込まれた麺ってうまいな、なんかやわやけどね、ちょっといいよね、スープとめっちゃ。麺はやわなんだよね、やっぱり。流行るんちゃう。一人前でもやろうと思えばできるよね。できる、確かに。一人前でもいけるな。煮込めば鍋のスープ代わりに、そのね、やつを入れて。うん、家系が一番向いてそうだけどね。うんうん、そんな気がする。米持ってくるわ。お、米くんで。おい、いや、米いいね、これ絶対合うでしょ。うわ、え、ごとごとです。すげえ。どうしよう。まあ自分に入れるか、さすがに。そうやな、自分のとこ入れよう。自分のとこ。うわ、炊きたて。うわ、いや、硬っ。あれ、硬めだ。下手くそでした、ごめんなさい。でもまあいいんちゃう、硬めがいいか。うわうわ、直でもうお相撲だやん。入れすぎちゃう。やば、丼やから分からんなってるだけやってさ。あ、ほんまや、絶対そうだわ。絶対入れすぎやって今な。まあ、そうだわ。何を言うてんねん思いながら。めっちゃニコニコしてた。ほんまにご飯大好きですね。嬉しなったけど、なんかこっちも。ジャーが喋ったよ。喋るジャーじゃん。あ、多かったわ、絶対多かった。気をつけて。気をつけないとやばいって。わあ、これいいな、うまそう。どう、うまい。あ、なんか固めだけがいいよ、逆に。米入るな、これ。うん、スルスルいっちゃう。うん、好きな鍋の種類何？圧力とか。ん、そういうこと。あ、そう。ちゃんことかじゃなくてね。ストーブの鍋とか。そうそうそう。え、なんだろう、あの、まあ豆乳鍋かな。え、OL みたいだった。しかも豚バラとあの白菜のこのミルフィーユの豆乳。うわぁ、 OL やか。でも結局あれ本当に好きなんだよな。うまいよね。自分じゃやんないけど。まあ確かにな。うん、嫌やもんな、一人で自分で来た時豆乳鍋みたいな。嫌やもんな、一人でやって。スズッキは鮭とかタラとか入ってる北海鍋みたいなやつ。うわぁ、魚入ってるやつ。うまいよね。魚介好きやな。確かに。すごいなんか北感がすごい。なんか出たな、北海つったし。うん、野口さんなんかあんの。これすき焼き。すき焼きを鍋と捉える人ね。え、鍋じゃないあれ。まあ鍋像にあるから鍋だと思うけど。鍋像基準。そういう考え方。それがあかんかったらもつで。じゃあ、あー、つ鍋もまあうまいよね。一人もつしたからな俺。マジ。あれやん、あー、博多全国編で福岡行った時に、うん、あのワッキーさんが言ってた一人もつ鍋の店っていうのがあって、でなんか結構その福岡に入る直前ぐらいに公開されてて、うん、絶対行こうと思って一人で行ってん。へ、うん、聖地にね。うまかった。うまかった、うまかった。うん。福岡もいいな、行きたいな。福岡行きたいね。来て、うん、行きたいですね。福岡行きて。福岡でも2月ぐらいに行ってたよね。あ、2月行った。うん、そうだ。でも佐賀つばやろ、あれ。いや、違う違う、それはね、行くねん、この人。行ってんねんな、ほんとに。いや、また行きたい。北海道の年末とか行ってたもんね、去年の12月行ったね。行くねん、この人。いやこんなね、話にも花咲く鍋です、ございますから。ええ、どうしたの、今日おかしいでなんか。ございますから。最近おかしいよな。まあ若干テンションがね。な。人と会ってる時だけですから。一人の時も。怖い怖い怖い。動いてもらえ。あ、小刻みや。ほんまやな、これやばいな、ほんとに。手震えるのね、ちょっとあるんで。ごめんなさいね。心配なさらず。はい。鍋を食って、
楽しんでください。じゃあもらっていいっすか最後。おどうぞ。いやいつももらっていいっすか。ああ、そっからやんねん。ごすれ。そっからやんねん。はい、ごちそうさまです。ごちそうさまでした。ごすれじゃない、あと言ってるからね、またはいごちそうさまでしたって。あれなんなん。ほんまや、自分でやってるけどさ、ほんまや、あれなんなん、ね、うん、何なんだろうね。ごちそうさま、何度言っても言い足りないっていうことを表現してるんですよ。確かにね、何度言っても本当に感謝ですから、うん、後日のすするでも思ってるってことだから。ああ、なるほど、確かにね、うん、ああ、なるほどね、その時だけじゃなくて、うん、何その後付け。